はい、こんにちは、カズボです。ドラゴンクエスト11、命続編、続きをやっていきたいと思います。前回ね、まさかのバラモス城行きましたね。まあ、ボスもいたんですけど、その後のバラモス城というのが出てきたので、まあ、その後ね、どうなってるのか気になりますよね。出てくるんですかね、バラモスね。わかんないですけど。ということで、今回はね、ちょっと違う場所なんですけど、この導かれし者の祭壇。これね、順番にやってるんでね、ロザリーの部屋行きたいと思います。だんだん面白くなってきてますよね。ドラケ、時間があればドラケ7のとこまでちょっと行きたいんですけどね。ドラケ2のイベントが、お、なんだ。冒険王、ロトゼタシアを初めて多くの世界を冒険した者に贈られる称号。おぉ、あ、そんなんだ。お、ロザリーがいる。キャー、ピサロナイトさん、おやめになって。ピキピキ、誰か助けて。我が、主様のご命令です。壊す、壊す、この部屋すべて壊す。え、ピサロナイト。え、なんでいきなり。いきなりピサロナイトだけど。持ってないね。静寂の玉なんか持ってないか。あ、倒しました。レベル99でタブイをするね。予知族の村。あ、これはそんなでもないね。前のボスの方が強かったね。プルプル、プルプル、助けてくれてどうもありがとうさん。とっても親切な旅人さん。でもね、ピサロナイトを叱らないであげて、彼はロザリーちゃんを守る4番で、悪い魔物なんかじゃないんだよ。なんでか知らないけど、急に人が変わって、我が主様かな？ご命令って叫びながら僕たちを追いかけ回したんだ。それでピサロナイトはロザリーちゃんが大切にしていたあやかしの笛を壊しちゃったの。あの笛がないとロザリーちゃんの恋人のピサロ様がこの部屋に入れないから、ピサロナイトは責任を感じてるみたい。ロザリーちゃんも大好きなピサロ様に会えなくなったらね、悲しむと思うの。だって大切な恋人だもの。だからね、新しいあやかしの笛を作ってロザリーちゃんにプレゼントしたいんだ。旅人さん、手伝ってもらえないかな。え、はい。プルル、どうもありがとう。あのね、旅人さんにはあやかしの笛の材料集めをお願いしたいんだ。僕のおばあ様が言うには、あやかしの船じゃない笛を材料になる木の枝って特別な枝じゃないとダメなんだって、確か妖精が住む森にだけ生える魔力のこもった木の枝がぴったりだって言ってたよ。妖精が住む森？魔力のこもった木の枝が手に入ったら僕のところに持ってきて、それであやかしの笛が作れるはずさ。ロザリーちゃんとピサロナイトのことは心配しなくても大丈夫。僕がちゃんとそばについてるからさ。え？ドラケ5のこと言ってる？これ。ああ、大切なあやかしの笛。あの笛がなければピサロ様とはもう。ピサロナイトさんを操って私たちを襲わせるなんて一体誰がこんなひどいことを。うー、私は一体、そなたのおかげで正気に戻ることができた。なんと礼を言ったらいいか。頭の中に恐ろしい声が響いた。壊せ、すべて壊せと。それからは何も覚えていないのだ。私の意思ではないとしても、ロザリーを守るため、この部屋にいる私が彼女に剣を向けた。さらには、ロザリーとピサロ様をつなぐ大切なあやかしの笛を壊すとは。私は門番失格だ。荷物をまとめ、この塔を去るべきか。なんか持ってたっけ？妖精の住む森？え、ドラケ5のとこしか思い当たらないんだけど。もう一回行ったらなんかあんのかな？前ね、ドラケ5の、まあ、次はここなんですけど、ルドマンです。迷いの森だと思うんだけど、こう妖精の住む森だから。違うんかな？そこに生えている花？枝？あ、やっぱりな。妖精が住む森に生えている魔力のこもった枝を探してるって？それならこの森に住むシルバーデビルがそういう枝でよくチャンバラをしてたような。もしかするとシルバーデビルを倒していれば、いつかその枝を落とすんじゃないかね。いた、そんなの。シルバーデビルって出てきたっけ、こんなとこ。あ、出てきた。ね、倒せばで盗めんじゃないの？盗めそうなものはない。なんかいきなり落としたりして。
落とさないか。シルバーデビル落とすんだな、じゃあ。あやかしの枝を手に入れたロザリーの部屋にいるスライムに渡してあげよう。あ、戦う、なんだあれ、特殊戦闘今の。落としてはないけど、普通に倒したら手に入りますね。よし。まあ、結構ここはここで繋がってたり、現実と繋がってるイベントあったりしますからね。山奥の村は最後ですね。あの勇者が誕生した村ですね。じゃあ渡せばいいのかな。はい。すごい、この枝から溢れ出る魔力を感じるよ。旅人さんどうもありがとう。これで新しいあやかしの笛が作れるよ。ロザリーちゃんもピサロナイトもすごく喜んでくれると思うな。これはささやかだけど僕からの感謝の気持ちだよ。受け取ってね、プルプル。お、封じの盾。まあ、今更って感じしますけど、どんぐらいなんだろう、封じの盾ってね。あやかしの笛が作れると分かって、ロザリーちゃんもピサロナイトもとっても元気になったよ。ありがとう、旅人さんのおかげだよ。ああ、なるほどね。ありがとうございます、旅人さん。これでまたピサロ様にお会いすることができます。ああ、とても嬉しいわ。なんだか涙が、う。カズボーはルビーの涙を手に入れた。しかしルビーの涙は音もなく崩れ去った。なんと、新たなあやかしの笛を作ることができたというのか。ありがとう、何も知らぬ旅の方。おかげで心の重荷が降りた。これからはロザリーを守るボンバーとして立派に役目を果たしてみせるぞ。静寂の玉くれよ。静寂の玉持ってるでしょ、あんた。呪文封じる玉で。さて、ドラケ4のイベントがね、5と連動して終わりましたね。ってことは5の2段目いきますか。ルドマンの屋敷。はい。なんでルドマンが 4人いんの。え、これ変わった本じゃないでしょ。これは読んだものの性格を変えることができる不思議な本のようだ。エッチな本を手に入れた大切な時に使う。あ、そうか、エッチな本2個目じゃん、これで。装備か。ほら、エッチな本プラス3って鍛えられるんですよね、これね。え？天空の盾とか入ってるような気するけど。エッチな本って中に使うのかな、もしかして。どうして私までこの姿に。これ真ん中本物だろ。結婚の手伝いをしていたら帰るつもりが、どうして私までこんな姿に。これじゃ村に帰れないわ。おろおろ、皆さんがお父様の姿になってしまったら、誰が誰だか見分けがつきませんわ。あそこにいらっしゃるのが本物のお父様で、あら、それともあちらの方だったかしら。一体いつまでパパみたいなおじさんの姿でいなきゃいけないの。さっさと元に戻しなさい。はい、これだね。私がこの家の主人、ルドマンだ。君はカズボというのか。少し私の話を聞いてくれないか。実は明日この町では盛大な結婚式が行われる予定でな。私たちはその準備をしていたのだ。新郎になる予定の若者が結婚の証を持って帰ってくる前に準備を済ませようと思っていたのだが、突然おかしな魔物がやってきて私たちに呪いをかけていったのだ。屋敷の者が全員私の姿になる呪いをな。その魔物には心当たりがある。私のヒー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 じいさんのルドルフは魔物の封印をなりわいにしていた。おそらく封印した魔物の一匹がどういうわけか復活してしまったんだろう。なぜ封印が解けたかはわからんが、とにかくみんな元の姿に戻さないと若者は私と結婚することになってしまう。どうかその魔物を倒してくれないだろうか。え？おお、引き受けてくれるか。心優しい若者よ、ありがとう。しかし肝心なその魔物だが、私たちに呪いをかけたとどこかへと飛び去ってしまってな。うん、待てよ。他の者が魔物の独り言を聞いていたと言っていたな。何か手がかりになるかもしれん。よし、それでは君はまずここにいる者に当時の話を聞いてから魔物の元へ向かってくれ。その後私も君の後を追うようにしよう。若者にだけ任せるのも忍びないからな。ではまた後でな。誰よ、ブオーンじゃないでしょ、だって。なんかこの人怪しいけど。呪いをかけた魔物が去り際に何かをつぶやいているのを聞いたんです。新たな人生を歩むことのできる何とか神殿に行けば、わしも生まれ変わることができる。
何のことか分かりませんが、おそらく魔物はその神殿に向かったのでしょう。どうかお気をつけてください。もう完全ダーマ神殿だね、それね。ダーマ神殿は6だね。まあ、3にもありますけどね。まあ、他のドラケシリーズにもありますけど、この場合はここに今ダーマ神殿ってのがあるので、さて、ピチピチギャルの次は何になりたいのだ？なんか人が増えてるような。おじいさんたちの騒ぎが収まってようやく憧れの賢者様になれるのね。あ、早く順番が来ないかしら。え、ここか。なんかいるな、左に。この世界は魔物がはびこり混迷を極めている。ダーマ神殿の本来の務めはその魔物たちを打ち滅ぼす若者たちの新たな。まあ同じこと言ってんねこれね。はい、その方は決して忘れぬぞ。いや、それにしてもみんなピシピシギャルになりたがって困ってしまったの。あれ、本当だ、右にいるし。ピチピチギャル、いるし。ウホポー。とうとうわしもピチピチギャルになれたぞ。死んだばあさんにもこの姿を見せてやりたかったの。ばあさん喜ぶか、それで。お、すごいぞ。ボンキューボンジャ。あ、そう、勘弁してください。そんな真面目に仕事ばかりしなさんな。わしがパフパフしてやるぞい。まあ、男としてはね、多分こういうの好きな方だったらね、こういう風にしてあげたら喜ぶなっての知ってんでしょうね。そうなんでしょうけど、完全にこれだよな。何の職業にするかの。やはりピチピチギャルが一番魅力的じゃの。なんだ貴様らは。あ、さてはルドルフの子孫から、わしを倒すように言われてここに来たな。わしは長い間封印されてたんじゃ。台無しにされたわしの青春に比べれば、あんな呪いぐらいへでもなかろう。これから残された人生を満喫すべく、わしは新たな生まれ変わるんじゃ。それともわしと戦うというのか。いや、かわいそうだから戦わない。なんじゃい、戦うのか。ならば邪魔するでないわ。これからわしは生まれ変わるんじゃ。なんじゃいって。なんかいかにも待ってましたみたいな言い方だったから、戦う。うん、面白い。かつてルドルフを苦しめたわしの力、貴様らにとくとは見せてやるわい。なんだ、サルマーンって。おぉ、ドラケ6の音楽だね。何も持ってないね。まあ、ボスみたいな感じのモンスター何も持ってないね。シルバーデビル系多いな。サルマーン。ブオンの他にもこんなの封じ込めてたんだね、ルドルフさんはね。くそ、あの方のおかげで封印が解けたのに、第二の人生が送れると思ったのに。はい、ルドマンたちに呪いをかけていた魔物を倒した。屋敷で待つルドマンに報告しに行こう。まあ、4、5、6絡みましたね。ルドマンに会いに行って、できれば7まで行きたいんだけどな。時間間に合うかな。さあ、ドラケ2も絡んでくるからね。多分2の依頼なんでしょうけど。ここのルドマンの屋敷。この下がハテナだから、どうなんだろう。あ、ビアンカだ。やっと元の姿に戻れたわ。あなたが頑張ってくれたおかげね。どうもありがとう。カズボウさんは旅人なのね。私の幼馴染もある目的のためにずっと旅をしているの。小さい頃は私と二人でお化け退治に行ったりもしたのよ。ああ、私もまた冒険したいな。はい、フローラ。ふう、よかった。あのままお父様の姿のままで行ってたらどうしようかと思いましたわ。あとはあの方が戻られるのを待つだけ。一体あの方は誰を選ぶんでしょう。緊張してきましたわ。はい、これは、3DS だったっけな ?DS だったっけ版のドラケー5でね、嫁候補が3人に増えてるんですよね。デボラ。あんた、ちょっとはやるじゃない。私たちのご先祖様を手こずらせた魔物を倒してくるなんて。あんたなかなか強そうだし、これからは私のしもべとして働かせてあげてもいいわよ。でも調子に乗らないでね。私の一番のしもべはもう決まってるの。あんたは二番目、わかった？これフローラの妹でしたっけこれ。性格が全然違うんですよね。助けてくれてありがとうございます。あのまま元に戻らなかったらどうしようかと思いました。だって旦那様の姿で旦那様のお世話するなんてややこしいですものね。みんなルドマンになっちゃったね。わっはっは、やあ、愉快。私が支度をしている間に倒してしまうとはな。カズボウのことを気に入ってしまったわい。これでようやく結婚式の準備に取り掛かれるぞ。カズボウのおかげでありがとう。はい、金塊もらえた。こたびの結婚式は家宝である天空の盾を譲るための大事な結婚式。さぞ素晴らしいものになるだろう。カズボウにも出席してもらいたいが、旅の途中で引き止めるのも悪いしな。ここから旅の無事を祈ってるよ。はい、ルドマン家の呪い。
時に数ぼうよ。実はもう一つお前に頼み事があるんだが聞いてくれるか。もうすぐ帰ってくる新郎の若者だが、実は肝心の相手の花嫁をこれから選ぶことになっているのだよ。なんせ一生に一度の重大な決断だ。それを仕切る私も心構えをしておきたい。そこでだ。失敗せぬよ。リハーサルをしようと思うのだ。悪いが、カズボーとその仲間たちに鉄の手伝いを頼めないだろうか。はい。ほう、引き受けてくれるか。さすがは私が見込んだ男だ。カズボーにはその若者の代わりに結婚したいものを選んでほしいのだ。お前の仲間たちを花嫁に見立ててな。カズボー自身が結婚したい相手を選んだらリハーサル終了だ。手伝いが終わったらちゃんと俺も渡そう。え、何それ。それではコホン、カズボーに結婚相手を選んでもらおう。さあ、好きなものにプロポーズするのだ。はい？え？これどうしよう。どうしよう、選べんのかなこれ。どうしよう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 。シルビア。あら、カズボーちゃん、その真剣な眼差しで私を花嫁に選ぶつもりね。はい。キャーン、カズボーちゃんたら、そんな男らしい目で見つめて人の心を引きつけるのがうまいわね。人々を魅了してきたこの私ですらちょっぴりドキッとしちゃったわ。本当に私でいいの？はい、わかったわ。カズボーちゃん、あなたのその心意気、私のハートにズビバンと突き刺さったわ。さあ、今すぐに永遠の愛を誓い合って、世界中の人々に幸せを分けてあげましょう。ね、カズボーちゃん。なんてね、冗談よ、冗談。リハーサルだから手を抜かずに、本気でやるのが真のエンターテイナーよ。それに、あなたはまだ坊やだし、本当にいい男になった、その時にまた言ってちょうだいね。あ、シルビア編ですね。こんないろいろ見れるんですよね。ふむ、決まったな。男らしく決断するその潔さ。やはり私が思った通りの若者だ。手伝ってくれたお礼だが、後ろの宝箱の鍵を開けておいたから中のものを持っていくがいい。またリハーサルしたくなったら遠慮せずに私に言ってくれ。私もいい練習になるしな。さてと、すっかり世話になってしまった。これで緊張せず本番に挑めるわ。ありがとう、カズボーイ。鍵開けておいたって言ったじゃん。こっちだよね。2000ゴールド。天狗盾はくれないよね。リハーサルしようよ。せっかくだから次のとこ行きたいけど気になるもん。じゃあルドマン。なんと、この私が好きと申すか。それはいかん。もう一度考えてみなさい。じゃあ、こっちがいい。あら、嫌ですよ、カズボさん。年寄りからかないでくださいな。仲間だけかな。じゃあ、デボラがいいな。ちょっとあんた何してるのよ。この私を待たせるなんていい度胸じゃない。早く誰か選んでさっさと終わりにしなさい。じゃあ、ビアンカ。なんだか楽しいわね。あなたが誰を選ぶのか早く知りたいわ。リハーサルが終われば次は私たちの本番なのですね。緊張してきましたわ。ああ、じゃあ誰、ちょっとね、ローさん、おじいちゃん、なんとカズボーイを、お主まさかこのわしを花嫁するというのか。はい。おお、まさか本気なのか。このわしがお主の花嫁じゃと。ならんぞ。何もこんな年寄りを選んだ分でも、お主には素敵な相手が見つかるわい。カズボーイよ、それでも、お主はこのわしを花嫁として迎え入れるつもりなのか。はい。あ、いいわかった。カズボーがそこまで言うなら、わしはもうこれ以上止めはせぬ。実はわしには可愛いピチピチギャルたちに囲まれ、余生を過ごすという野望があったんじゃが、ダーマシンで行ってこいよ。カズボー、お主のためならば、わしこそが世界一可愛いピチピチの、新妻になってみせるぞい。そうだったな。これはリハーサル、つい熱弁してしまったえ。はあ、はあ。しかし、久しぶりにドキドキしたぞい。年寄りには少々刺激が強いが、たまにはこういうのも悪くないの？はい、次。リハーサルしたいですよ。全員見たいもんだって。全員見たいもん。グレイグとか絶対見たいもん。どうしたカズボー、俺に何の用があるのだ。まさか俺を選ぶんじゃないだろうな。はい。何を言っているんだ。このグレイグ、確かにお前に命を預けるとは聞いたが、この人生まで捧げる誓うつもりは毛頭ないぞ、カズボーよ。お前は本当に俺を選ぶのか。はい。俺とて一国の兵を束ねる将軍。相手の目を見ればそのものが本気かそうじゃないかくらいわかる。カズボーよ、お前の心は受け取った。とはいえ物事には順序がある。まずは友人関係から始めてだな。何？それはこれはリハーサルだから落ち着けたと。やはり俺で遊んでいたのだな、カズボー。しかしそうか。本気でどうしようかと考えてしまった。リハーサルでよかった。大丈夫か、グレッグ。真面目なんだな、本当に。じゃあ男衆はあとカミューだね。おい、カズボー、まさかお前をこの俺を花嫁として選ぶつもりなのかよ。それはね、頼りになる相棒ですからね。なんだって、本気で俺を花嫁にして選ぶってのか。
おいおい、マジか。確かにお前とは気も合って今まで楽しくやってきたけど、本当に俺でいいのか。もういいです、いいです。分かったぜカズボ、俺もお前とはただならぬ運命を感じてこうして一緒に旅をしているんだ。お前とならこれから先も人生楽しくやっていけそうだしな。よろしく頼むぜ相棒。なんてな、リハーサルってのはこんな感じでいいんじゃないか。なかなかの迫真の演技だっただろ。でもさっき言ったことは本当だ。お前とは楽しくやっていきたいと思ってる。ってわけだからよろしくな相棒。神、お前いいやつだな本当に。お付き合いやすいね神はね。さて、じゃあ女性陣行きますか。ベロニカ。あら、カズボー、もしかして私を花嫁に選ぶ気なの？はい。え、何よ、本気なの？そりゃ驚くわよ。だって今まであんたのことそんな風に見てなかったし。それに、今はこんな姿なのに、あんたって私みたいのがタイプなのね。ねえ、本当に私でいいの？もう、そらそら。ふふん、カズボーもとうとう、ラムダの大魔法使いベロニカ様の魅力にメロメロになったよね。わかったわ。これから先、この私が、その、背負ってる使命ごとあんたをずっと守ってあげるから安心しなさい。ブフ、あはは、ごめん、やっぱりカズボーにそんなこと言ってるのおかしくて、ププ。でもリハーサルだとしても私を選んでくれて嬉しかったわよ。ありがとうカズボー。こんな感じか。あとはセーニャとマルティナだね。じゃあセーニャ行ってみようか。ベロニカとね、ちょっとね、正反対の性格性かね。え、カズボー様、もしかして私のことを花嫁に選ぶつもりですか？はい。本当ですか？カズボー様が私を選んでくださるなんて嬉しすぎて今なら空まで飛び跳ねられそうですわ。私こういうシーンを本で読んで小さい頃から憧れていたんです。本当に私なんかでよろしいんですか？わあ、本当に女の子だね。カズボー様は私が昔読んでいた恋愛小説のヒーローにそっくりなんです。強くてかっこよくて優しくて。私なんかがカズボー様のヒロインになれるかわかりませんが、どうぞよろしくお願いします。あ、そうでした？これはリハーサルでしたわね。私つい力が入ってしまって。でも小さい頃からの夢が叶ってとっても嬉しいですわ。ありがとうございますカズボー様。みんなに幸せをね、均等にね、分け与えていきましょうというね。さて、じゃあマルティナ。どうしたのカズボー、早く選ばないとウドマンさんに失礼よ。それとも私を花嫁にする気なの？はい。え、カズボーどうしたの？冗談で言ったつもりだったのに本当に私を選ぶなんて。だって私はずっと年上だし、カズボーにとって姉みたいな存在でしょ。それでも本当に私を選ぶの？まあ、姉さん女房と言いますからね。ずっと年上ってどんぐらい上なんだろう。古本。私は今までカズボーのこと可愛い弟だと思ってきたけど、カズボーがそこまで言ってくれるなら私もちゃんと考えてみようと思います。結構順調なんだね。ああ、もうリハーサルだからってそんな真剣な顔で言われたらこっちも調子が狂ってしまうわ。そんなこと言われたの初めてだったから、どうしていいかわからないのよ。もう恥ずかしいから顔見ないで。本当にね、みんなね、純粋ですね。ということでね、そういうことが分かったので、次回からね、ドラクエ6の2番目やっていきましょう。このね、こういうイベント面白いですね。じゃあみんなね、見ながらやっていったらいいと思います。ついね、やっぱ見てしまいますよね。なのでね、こういう隠れイベントあるので、もうドラクエは面白いですね。ということで、今回ここで終わりたいと思います。ご視聴いただきありがとうございます。次の動画でお会いしましょう。